今ですね、日本は大変になってきております。こんな時はですね、人のためになること、サポートするということを、働くということですね。ちょっと私もちょっと YouTube しか今のところはしていませんけど、働くということを念頭に置いてですね、仕事を趣味と思えばそんなに辛くないということが、書いてありました。あんまり偉そうなことは言えませんが、要はその辺で終わりです。皆さん頑張りましょう。ちょっと薄くなりました。谷村新司です。さらばスバルよ。ああ。